対戦よろしくお願いします。今回はブリガロン回なんですけど、ブリガロンとヒードランの相性補完が優れている云々、はい、頑張っていきたいと思います。先発何できますかね。まあその今回のコンセプトの都合上、この2体はおおよそ毎回接種することになります。で、上から順に見ていこう。いけるかどうか、マスカーニャから順に、ブリガロン、ドラン両方いけるだろう、ドラン、ガロン、ドラン、あーセグレイブか。セグレイブちょっと怪しいな。なるほど、セグレイブのケアが必要だな。ブリジュラスでいけるかな。ちょっと怪しいか。そいつをぶっ潰すためだけの爆風いっちゃいます。はい、こちらの爆風、同時録画となっておりますね。おそらく今回ブリジュラスじゃない、ブリガロンの録画会なんですけど、爆風ってほら結局のところ噴火が刺さるかどうかが全てじゃないですか。ってなったら、まあ1枠ぐらい譲って虎視眈々と狩りの瞬間を待とうかと思いまして、はい、今回の相手はどう見ても噴火はそこまで有効じゃなさそうなので、ブースト持ちとかもいるし先制技も多いですからね、活躍とまでは言えないので出す予定はなかったが、まあセグレピンポイントなら可能性はあるのではないでしょうか。いきます。これは選出負け。ではでは、しかしここまで見事に選出負けしていると逆にがあるんじゃねえかと思うが、まあドラン交代安定ですね。さあ相性補完はバッチリよ。炎も効かねえし毒も効かねえ、お前にできることなんて何もないぜ。ヘドロウェーブ安定技、ヒードランに効果がない。ではでは、この状況で後ろから出てきがちなのは誰だろうね。とりあえずマグマストーム打ってみようか。いきます、引っ込めた。交代先にズドンと入るぜ。オガポン行くぜ。はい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 、しゃあないね。はい、じゃあ交代だ。そのオーガポンもブリガロンにはできることが何もなかろう。行くぜアンコー。さすがに突っ張らんよ。ではでは、ドクガちゃんとかを考慮してもとりあえず畑落とす、ボディプレイで行くか。畑はオーガポンには入らない。いやでもさすがにオーガポンやることねえでしょうよ。畑落とすでいい。おっと、向こうも畑落としてきた。オボン落とされちゃったよ。これじゃあ継戦能力が落ちてしまうじゃないの。向こうもこれ見たらな。畑連打で、畑落とされたくないことってありますからね。さて、うい、これ積み技あるかもしんないね。だったら爆風重ねましょう。さすがにここであんこしてくるってことは、まあその線は疑った方がいいんじゃないかな。剣の前してさすがに回れると話は変わってくるんで。あらー、マジ？これは読まれたのか、わからなくなってきたぜ。でこれ非常にひ弱な存在になってしまった存在意義がだいぶ怪しくなってしまったね。戻します。さあスカーフ落としちまったらなんか首元が熱そうなモグラちゃんだぜ。モグラ？まあええわ、行くぜ。ただいま。宿り木は向こう、宿り木あんこ畑ってなったら残りはツタコンボしかないですわね。全てが見えたな。ボディプレイ、なんか帰りたがってないからなお相手。ここはボディプレスでいいんじゃない。で爆風くんは多分クッションになりそう。これさあどうする。にしても相性補完って本当重要ですね。お相手かなり動きづらそうだ。
さあ、叩き落とす。だが何も落とすものはないぜ。では、突然の超火力のボディープレスをお受けいただきましょうか。オガポン退場したらお相手もしかしたらドランが落とせないんじゃないかね、これ。叩きで。ほう、光合成。あれ？ヤドリギアンコ。お前、変態じゃねえか。こいつ飛んだ変態だぜ。マジかよ、コンボないのか。変なオガポン増えてきてんな、これ。なるほどね。道理でさっきコンボ打たねえわけだ。ってことはだけど、このオーガポン S に振ってない可能性あるんじゃないか。バグフンの役割はちょっと怪しいんだよな。もうおばきで当たり。なに、高合成こやつ。くそ、バグフンの悲しい火力をちょっと垣間見てしまったな。まあこういうことですよね、現状厳しいのは。そう、噴火の一芸以外でやることねえんだよな、正直。それでいて火力もちょっとあれなので、そう、同時収録するだけの理由は残念ながらあるのですよ。やっぱり複合があって一致火力多い方が使い勝手はいいわな。リザードも似たような感じですよ。まああっちは飛行ついてるんですけど、この素早さ100っていうのがあんまりメリットになってないんですよね。ウーラオスぶっ飛ばせれば話は変わるんですけど、テラスタルで逃げられるかもしんないし、なんならジェットで致命傷を負いますからね。 S を100程度でとどめてるんだったら超火力が欲しいみたいな。もはや素早さ100は速くないのだ。おお、うーわ、おったわ。これはめんどくさいことになってしまったな。でもこれ交代際狙われてると思うね。テラスタル切っちゃいますか。一気にここは行く。セグレイブは水ぶりガロンに対しては何もできない。なにさあ、テラスタルのタイプはドラゴーン。マジ意外なのが来たな。これはしんどいぞ。巨剣突撃してくる。これまた最近見ない技だね。もうセグレイブといえばつららばりの印象しかない。時点でつぶて突撃は返しが痛いからね。おいおい、剣のマイケル、おれ猶予ないぜ。ニードルガード。おれ、守りの体勢に入った。スケーショ、でも防御落ちんじゃん、それ。いけんじゃね、ボディプレイで。ダイス、ドラゴンテラス一撃。あー、強いわ。こら強いわ。足りてるわ。お盆があればな。ここに来て有効に作用しましたね。さあ、サイクルが壊れてしまった。ですが、あのオガポンが結局のところあれなんだよな。水技持ってないんだよな。まだわかんないっすよ。でも素早さ上がっちゃったからな、ここでな。これはもうきついか。やられちまったぜ。絶妙な耐久でしたね、全体的に。くっそー、なんかないか。さあ、爆風君、呼吸が荒くなってきた。ジェジェン、これはもう終わったな。対戦ありがとうございました。ですが、ブリガードランの相性互換の良さは今の試合だけでもう抜群に伝わったと信じておりますよ。初戦負け試合だ、悔しいぜ。対戦よろしくお願いします。アメパですね。というかアメパどころの話じゃねえな、これ。水統一じゃないか。となると一番怖いのは
フローゼルですね、これ。フローゼルやばいな。どうしよっか。そう、リーズナブルな虫テラスですからね。フローゼルはかなり厳しそうだ。カイナ行こうか。よし、この上3体、超重量級トリオに全てをお任せしましょう。それでいてなんかな、目立つ上2匹以外にもなんか、やべえやつら結構揃ってるんですよね。例えばミロカロスなんかは特殊耐久が高い印象ありますけど、トグロを巻いて催眠してくるパターンとかあるんで、統一においてはそういう個体が混ざってるかもしれねえ。で、当然カウンター持ちはそういうものを備えている可能性もございます。考えることが多いんだな。つうかペリッパーがものすごくしんどいんだが、水飛行はきついね。ま、間違いなく出て、あれチーズ、お前何する気だ、先発で。不気味だね。サブウェポンの氷技にはあんまり強くないからね。でも水テラス切っちまうかも。向こうは水ですから保管に関してはあんまり考えなくていい。あれ、ちょっと待って、ドランいる、そもそもお前ブリガドランに集中しすぎたな。さては、どうしよう、やっちまったぜ。冷静に考えたら保管という概念ないんだったらドランがいらねえだろうと思うじゃないですか。意外と刺さるかもしんねえな。意外とタイプ統一ってごく稀にそういうこともあります。ごく稀ですけど、でもなんだかんだ舐めてんのかって言いながらあっさり突破できることの多いから、ドランは失敗かもな。ま、あんま気にせんとこ。レビー、鋭い一撃、もう対戦よろしくお願いします。さて、なんか悲しい事件が起こりまくっていますが、強く生きようぜ。で、今回はパオジアンがきついわな。パオジアンに対抗できるのはカイナですかね。さっきと同じメンツですが、よろしくお願いします。今回はブリガドランの耐性は生きるかな。なんだかんだ環境のポケモンたちも一流揃いなんで、中途半端な火力だと逆に起点にされちまうってところがもうすごく感じておりますので、うまいことサイクル回していきたい所存。あとテラスタルの概念もあって、やっぱサイクル戦はちょっと難しくなってる気もするね。さあ、これは有利だ。挑発はあるかい。飛行テラスとかあったらどうする。そんなん気にしたらもう何もできんで。つうかそれやられたらもうサイクルは崩壊なんだよな、これ。いや、ランド挑発ありそうですが、宿り気でトンボー、いってーな。さあ、これに対してお相手の回答は、まあ飛行テラスではなさそうですね。パオかな。ミミッキュ、ほう、よし。ミミッキュはでも体力がそんなにな。でもこれミミッキュこの時点でのじゃれつくは大したことがないので、攻めていいかもね。というわけで、はたきだ、挑発、悪い、ぶん殴ってやるぜ。それ弾だろ、顔破壊、弾か。ということは剣の舞とシャドウクロ、いや、じゃれつく影打ちか。これ殴っても威嚇入ってるからメリットはねえんですよね。ドランちゃん、ここは出ましょうか。いいよ、サイクル回ってるよ。一戦目はここぐらいまでは良かったのかな。じゃれつく、効かないね。よし、宿り木の効果もあって完全回復。こちらは後出ししていけるので、マグマストームの超火力をねぶち込んでいけると思うんですよ、予定ではね。はい、
予定ではね、かなり前向きに検討しています。ドランやろ、あるいはもう一体ミミッキューじゃドランにもう何もできねえでしょ。居座っている、いやー落ちた、よし素晴らしい。さあ次のポケモンを出し、ランド。さあこれは読まれる展開かもしれねえけどな。お相手の行動を見よう、守る。さあお相手は何を選んだ。自信、素直だね。なるほど、これこだわってる可能性があるね。こだわってるんだったらスコータイですけど、こだわってはないか。どうも、受け止めに来たぜ。ぐぅ、ふぅ、効かないね。宿り木引っ込めた、その先に食らわせてやるぜ。羽ばたく神、こいつは積んでくる可能性があるので、あんまり悠長なことはしない方がいいですね。そう、ニードルガードしてる間に瞑想でも積まれたら面倒です。よし、さあ体力を奪うぜ。そして神はドランに対しての打点は持たぬ。まあシャドーボールが飛んでくるっていう前提なら防弾のブリガロンそのままでもよかったかもしれないけど、わざわざそんなリスクを負う必要がないぜ。つうかやっぱ瞑想じゃねえか恐ろしいね、まったく。ですがまだ神側は打点が足りない。マグマ瞑想、これまさか痛み分けまで持ってる方ですか。そうなると面倒だね。うらえ、よしじゃ、ナイス急所、これは有効急所すぎる。ナイス、完璧なサイクルだったぜ。さあさすがにゲームセットですわね、これ完封ですわ。こうしてみるとマグマストームって圧かけていけていいよね。まあお相手が痛み分け持ってたかどうかはわからないまま終わっちゃいましたけど、威力もあるし高速もできるからやっぱ強い技なんですわ。マグマテラスタルを切ってきた。さあ開示してもらおう、あんたのタイプを。横系よ、飛行じゃねえか、危な、マジ。ですがこれでカイナで潰せるようになった。こっち全員飛行弱くなっちゃったよ。これ潔くドラン捨てとけって話。欲張ったな貴様。どうも、嘘でしょ。気持ちよくなる読み通ってんだよなマジ。これ嘘でしょ、気持ちよくなる読みとかあんの。やべえそうか、三立てでドランでテラス切って三立てで気持ちよくなっちゃおう読みの、ここまで来てこの空気やばいっすよこれ。つうかこだわってるからか、こだわってるからバーストを打たざるを得ないのか。じゃあ勝ちだぜ、危ねえ危ねえ。つうか一発だし、わーい。いやーうさんくさかった。お相手は後続のブリガロンを考えたらそれを打つしかなかっただけだったんだな。うん、あるいは僕がサイクルを回すことを想定して一矢報いるための寺場だったわけだ。対戦よろしくお願いします。さて今回は先にガブリアスからいきましょうか。よろしくお願いします。
というのもキラフロル君が起点作りで出てきやすいと思うんですけど、あいつヘドロウェーブはもちろんですけど大地の力も搭載してそうな感じがするんで、ブリガドランはちょっといきなり消しかけるには危ういんじゃないかなと思いました。その点ガブならまあなんとかなるかなと。それでいてガブがきついのはカミちゃんですけど、カミちゃんと鉢合わせしたらドラン逃げればいいしね。その辺はあいつあのホトトギスも一緒、ホトトギスじゃないんだよあいつ、なんだっけ、キチキギスだ、大体一緒ですね。はい、よろしくお願いします。最終戦にしても爆風と一緒に録画してるけど大体ブリガロン回になったな。出しやすいよ、なんだかんだ強いね。草格闘なのに他の草格闘と使用感が全然違う。チェース、これはスカーフ押し付けてくるパターンがあるんだよな。というわけでとっとと殴っちゃおう。先発ガブは起点なあもういきなりそれはヤンキーなんだわ。飛行テラスサーフ号トリックですが、こんなん押し付けられても困るからね。スカーフガブリアスが爆誕しました。じゃあとりあえず交代すかね。当然ドラン、ラッシュなら全然効かないが、シャドボーならまあまあ痛いか。シャドボーまあまあ痛いな。ほんと食べ残しを没収しに来る可能性はあるのかな。とりあえずマグマで守ってる場合じゃねえ。あーもうほんとよく外すこの技。シャドーボールオイルしよう、オイルしよう。守る、頼む、見逃してくれ。まあシャドボで押せばいい場面だと思うんだけど、考えることあるか。食べ残しの時点で守るは警戒されるのだろうか。さあお相手の技見せてくれよ。なんでトリックしてんだよ、怖えよ。交代できねえじゃんこれじゃ。そうシャドボを誘って防弾であれやこれやしてからドランに戻すことでサーフ号の特攻を下げてやろうと思ったんだが、でもこのタイミングならいけるだろ。いくぜ。オッケー、防弾で防ぐ。でお相手の卓はトリックかゴールドラッシュ。ガブトリックだったら道具返してもらえる。引っ込めた、キチキギス。自信通りますね。さてなんとかしてドランの体力を復活させたいんだが、ここはステルスロックで。よし、そのまま来るか。甘える、まあまともな方じゃねえとは思っていたが、即交代です。スカーフは使い勝手が良くねえな、軽くねえしよ。でもキチキギスの技構成って基本的にドランには無力だった気がするんだけど、トンボ効かないね。さあ何出す。一応ステルは負けました。ハッサム、おや水切れないんだぜお前、焼き滅ぼしてやるわ。
逆にハッサムがドランに対しての打点絶対ないから、もう焼き潰してやるぜお前マジで。オレだ、消えろ、シャー。よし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 、オッケーオッケーオッケー、美味しいの一本釣り、体力も回復する。あとはサーフ後をどうやって潰すかを考えなきゃいけませんね。まあ技構成的に多分再生あんのかな。まあ守る読みで変なことされても迷惑なんで、ここはマグマ行くぜ。よし取った、変なことしろ変なことしろ、トリック食べ残し取られた。ゴツゴツベッド獲得、食べ残しの回復リソースを奪われてしまったぜ。さてお相手はでも体力に余裕はなかろうて、これ難しいっすね。マグマ当てたら話は早いよ。いやまあここ75円、視聴者さんと僕が合計4人いたとして1人しか外さないんですよ。うん、いやクソ雑な計算な、いや厳密には全員外すかもしれないだろうとか、まあその辺は置いといてよ。はい、そう4人いて1人だけ外します。それが僕であるかどうかって話よ。それはない、それはない、あるかも。シーンアウト、くそー、まだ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 終わってない。やってくれるね。ブリ、もう正直もう、あでもこれひよったか、俺は自分を信じられなかった今。でもこいつそうか、まあまあ再生だわな。ゴールドラッシュがあるなら打ってこいよという感じよ。様子見するか、宿り気も効かねえんだよなこいつ。とりあえず畑落とさないと回復リソースがうざすぎる。ゴールドラッシュいって、特攻でか、木の実はおいしい。そらよっと、これでくそガブがマジで足引っ張ってる。ドラン、マグマストームの PP がもうないでござるよ。こんにちは、シャドーボール交代を読まれたね。ですが特攻下がってるマグマ、これでもやっちまったな、積んでるなこれ、さっき当ててりゃ。シャドーボール耐える、あれ、いやいける、いやーいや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 、どうしよう。積んだか積んだか、威力思ったよりあったんだよ。あれはもうちょ待ってくれ、脳を破壊される、ちょっと待ってくれ、ドラテしかねえ、自己再生されたら終わる。でもなんかお相手が深読みしてくれたらいいかな。どうもスカーフだよ、でもステルスロックが刺さって絶対にやられる以上深読みなんて絶対にありえないんだよな。じゃあドラテで再生、つうかドラテしかやることねえし、それまま入った、ここだよね、トンボ読みだな、トンボ読み、
トンボで、向こうからしたら、これどうする、トンボ読みしなきゃいけない。トンボ読みしたら勝てますよ、まだ。しんど。でもこっちはドラテしか今打てないのバレてんだよな。だからこそ交代があるんだよ。交代濃厚プリン。そこにトンボ重ねたらお相手は一気に有利なわけじゃん。でも甘える度安定なんだよな。だからお相手が芸術点とか僕みたいに冷静じゃなかったら、テール頼む。あー、度安定ですわーぞー。度安定ですわぞー。畜生、こっちの勝ち筋はそれしかねえってのに。もう一回、向こうちょっと時間ある、頼む取ってくれ、マグマストーム当ててるや。甘えてんじゃねえよマジで、甘えんな。くぅ、にしても凍える風の一つもないのか。正直ブリガロンに毒々入ってもやばいんですよねこれ。逃げ場がねえや。でもさすがにこっちの狙いが完全にお相手にバレてんだよな。どうしよう。テール、テラバー。くぅ、なんて虚無の戦い。そろそろ行こうか。もうこっちが振りすぎるわ。向こうはテラバー連射モードに入ってるからな。これよ、甘える、読まれたかこれは。でトンボしてか、トンボしてなのか。ヤドリギ打って体力回復して。超回復して、自己再生通したら終わりなんですよ。自己再生通したら終わりなんで。とりあえず叩く。めっちゃ甘えてくるじゃんこいつ、何なんだよ。うれ、ヘドロ落としてかいくりソース当たった。で甘えるを入れたことでサーフ号の降臨タイミングを狙ってるようにしか見えないんだけど。ガブ、お相手のキチキギスの型がわからねえ。甘える、羽休め、テラバとあと1個何かあるはずなんだが。甘えてくる。さあさすがにそろそろ自信打つぜ、打つぜ自信、打つぜ。そろそろ打つぜ俺マジ。くっそー、お相手心を油断しねえなマジ、緩めねえな。何の戦いやねんこれ。わかんねえ、もうこっちきつすぎるんだもん。正直ここまで生存できてるの奇跡ですからね。寺場で猛毒引いても終わりだから、やめろ、頼むから猛毒は入れないでくれ、頼むから入れないでくれ。よし、やどりげー、入った、やっと削れるぞ。おいや、ちょっと削った。さあまだ不利です、どうする。ニードルガード展開。お相手の技は甘えている。いつまで甘える気だ。でこっちまだガブちゃん剣の舞とかは見せてないんで、岩技の匂わせはある。いやでもあったら打ってるか、さすがにもう猛毒食らったら終わりないよ。
たたき。よっしゃー、やっと通ったやっと通った、やっと通った、よしよしよし、やっと通ったわ。お覚悟、サーフ越し。思ったより体力ある、こいつ思ったより体力ある。落ちる、無理思ったより体力ある。僕の中の脳内補正でだいぶだいぶだいぶだったのに。はい、あー、またチャージされる、めんどくせえめんどくせえよマジで。テール、ゴールドラッシュ、いてえ。それ今度はだいぶだよ、だいぶだいぶだいぶだよ。まだわかんねえから。セントリキゼ出された。トンボ、ずっとダイブを透かし続けてきてるから、そろそろ僕がダイブを諦めると思ってないですか。思ってないもうしんどい、超しんどいんだけどこれ。つうかボディプレイだったら勝ってた感あるよな。チクシー覚えておけよ。体力がマジで余裕なくなってきてる。頼むから細い勝ち筋たぐらせてくれ。甘え。で向こうは宿り気見てるんですよ、宿り気見てるから。なんならニードルガードを見てるから。ここ、これでどうだ。よっしゃー、よっしゃとんでもねえ最後っぺ食らった皆さんこの試合を没試合だと思ってないですか。俺は諦めてなかったぜ。なんなら皆さんはもっと手っ取り早い勝ち筋にもうたどり着いてたのかもしれねえな。実際さっきボディプレイしとけばよかったわけだし。そう、幻覚が見えてたから1回分多く苦労したけど突破よし、ぐっ、ブリガロン、お前よく頑張ってくれたよ。さあ最後だ、あとはお前だけ。宿り気テラバー、だがお前の威力はたかが知れている。この一発受け止めてくれ、俺のプレゼントだ。うっしゃい、毒より先に回復。うぅ、しみる、いて、潔く落ちた方がいいか。テラバー、ありがとう、よく頑張ってくれた。お前は MVP だ。途中で宿り着決めてなかったら体力足りてなかったしよ。さて、お待たせ、断罪の時だ。テラスタル完全一致の超火力を受けてみよう。そう、すべてはこの時、この一瞬のために、すべての火力を解き放たん。さすがに残り3分 TOD は無理だ。でもお相手モード入ってるなこれまあ勝ち筋あるとしたらそれだもんな。残り3分見えたし、怠慢だったら体力が多い方が勝ちますからね。だからお相手は今勝利のためにベストを尽くしている。こちらもベストを尽くしている。ですがお相手にとっては最悪のテラスタル、すべてがこのターンで決着しますね。いざ、今この瞬間俺は鬼となるぜ。最悪ドリアにしても、ボディープレスの格闘1/4。そう、キチキギスにはめちゃめちゃメンタル的に打ちづらかった。ですがそれでも打つべき時はあるんだよな。おら、しっかり技の力見ろ。大勢ありがとうございました。はい、疲れたでもすごい頑張った。
ありがとう、ブリガロン。ありがとう、ガブリアス。そして、お祓い行ってこい、ヒードラ。